りだったら向こうに回れば大丈夫ですよ。どうせ回ってくるからね、あっち側にも来るし、時間の問題だ。もう泣いてる。でもあの枝っていうのは面白いよね。いい色です。赤っぽい枝。ああ、だかぶっちゃうんじゃないのこれ。逆光で。いい色。太い木があるんですよ。その左肩のボサボサの上の方。そこの暗い感じで、そのずっと枝ああ、のわかりました。でもちょっと日陰じゃないですか。この枝があるんです。ああ、すごいな。手前にあるんですよ。ちょうどいいとこに。今度大丈夫ですよ。今大丈夫だよ。ああ。ルリビタキ。